こんにちは。洋服のお直しうさぎ工房です。今日は冷たい寸法を後ろで測って両脇で詰めていく方法をお伝えします。これだけ緩いので両脇でバランスよく詰めていきます。まず後ろをつまんで詰める寸法を決めます。このように待ち針などを使ってつまみ止めます。詰め寸法を控えておきます。そして詰め寸を両脇に分けます。ではこの両脇を詰めていきます。ここからこの辺りまでをほどきます。表地と見返しの縫い合わせをほどく形です。ここの縫い合わせをほどいていきます。缶抜き止めがしてあります。ほどいていきます。裏側から縦にたくさん縫われている糸をカットします。このように糸だけ切ります。表に返して糸を引っ張るとスルッと抜けます。また表地と見返しをほどいていきます。こんな風にほどいていきます。次は見返しが押さえてあるステッチをこれくらいほどきます。次は中縫いしているところをこのくらいほどいていきます。中縫いしてからステッチをかけるので中縫いよりもステッチの方を多くほどくようになります。中縫いは詰める分が縫えるくらいほどいていきます。またほどきすぎを防ぐために少なめにほどいて縫う時に足りない分ほどくようにすると良いかと思います。次は脇のステッチをほどきます。0になる位置より5センチ以上長くしてステッチをほどきます。裏返してほどこうと思うので裏にも印をつけます。ステッチをほどきます。このズボンは3本のステッチがかかっているので3本ほどきます。糸くずを取ります。タグは一旦外します。アイロンをかけます。見返し部分は割ってあるのでほどいて割らずにアイロンをかけ直します。このようにしてアイロンをかけます。縫えなそうなのでもう少しほどきます。このように調整しながらほどいていけばほどきすぎを防ぐことができます。詰める位置に印をつけていきます。ヒップの一番高い位置に印をつけます。ヒップとウエストの間に印をつけます。0になる位置に印をつけます。ウエスト位置は 1.75 センチ入ったところに印をつけます。ヒップの一番高い位置は 0.75 センチ入ったところに印をつけます。ここは自然に消す位置なので0です。ウ
ウエストからヒップの間は 1.25 センチ入ったところに印をつけます。ヒップから0センチの間は 0.5 センチ入ったところに印をつけます。次に印同士をつないで線を引きます。元の縫い目のカーブを参考に自然に線を描きます。見返しに印をつけます。縫いにくそうなので少しほどきます。こことここ、こことここの爪寸法を合わせて線でつなぎます。この見返しの5センチの位置と身ごろの5センチの位置が合わさってくるので、こことここは同じ寸法になります。 1.5 センチです。なのでここも 1.5 センチです。ウエスト位置にも印をつけます。 1.75 センチです。印同士を結んで線を引きます。縫いにくそうなのでもう少しほどいて広げたいと思います。ちょうどベルト通しが引っかかってくるのでベルト通しを外していきます。戻す時にわからなくならないように印をつけておきます。ほどきます。ベルト通しをほどいて、このように生地を平らに置いて縫えるようにします。線の上を縫っていきます。終わりは必ず自然なカーブでつなげていきます。次に見返しを縫っていきます。元の縫い目をほどきます。縫い代を割ってアイロンをかけます。脇の縫い代もアイロンをかけます。元と同じように前に倒してアイロンをかけます。ここの縫い代が邪魔な時はロックミシンでカットします。今回はこのまま残して仕上げてしまいます。次は脇にステッチを3本かけて元に戻します。元の縫い目の上を3センチほど重ねて縫っていきます。返し縫いは見た目が綺麗じゃないのでしないで縫います。3センチ以上重ねて縫えば心配ないと思います。終わりは返し縫いをします。次は2本目のステッチです。次は3本目のステッチです。身ごろと見返しのつなぎ部分をしっかり合わせて中縫いしていきます。作業しているうちにここのステッチと中縫いが同じ位置までほどけてしまったので中縫いができなくなってしまいました。
るのでステッチをもう少しほどいていきます。これくらいほどけば十分だと思います。反対側も同じです。次はこのつなぎ目を合わせてミシンで留めます。ここをきちっと合わせるのは綺麗に仕上げるポイントです。大丈夫そうだったらしっかり留めておきます。では中縫いしていきます。返し縫いをして縫い始めます。返し縫いをして終えます。このようになります。次は元と同じようにここにステッチをかけます。表の生地だけ外してそれ以外は一緒に縫います。この縫い代は中に折り込んでミシンで留めてしまいます。アイロンをかけます。身ごろの脇と見返しの脇を合わせて待ち針で留めます。脇から縫い目までも待ち針で固定しておきます。左脇あたりにタグをつけます。元は脇の縫い代についていたのですが、つけるのを忘れてしまったので見返しにつけていきます。娘のズボンなのでその辺は許してもらおうかと思います。こんな感じです。次は表地を見ながら元の縫い目と同じところにステッチをかけていきます。いつも紹介させていただいている小道具を使っていきたいと思います。一緒に使い方もお伝えしていきます。押さえと生地の間にバンドを挟みます。生地をならします。バンドを押さえて生地を固定させ縫っていきます。これを繰り返します。このバンドを間に挟むことによってミシンの押さえで生地が押されてきてしまうのを防げます。余ってしまう身ごろを見返しに合わせて入れ込むことができます。なので生地が収まりきらずギャザーやタックができてしまうなんてこともなくなると思います。いろいろな場面で使えます。あるととても便利なので洋裁をご自分でされたい方にはぜひおすすめです。それではベルト通しをつけていきます。この印の位置につきます。このようにつきます。まずこの位置を縫います。次にこの位置を縫います。
今度はこうです。こうつくのですが、まずここを縫います。そしてここを縫います。元と同じようにここにカン抜き止めをします。ミシン目を2以下にして細かい縫い目で3往復以上すれば大丈夫だと思います。ポケット口やファスナー止まりなど力が加わるところを丈夫にしていきます。仕上げアイロンです。アイロンを表からかけるときは当て布をするようにします。またアイロンをする前に見えないところで生地の様子を試してからかけるようにしてください。おしまいです。次回はスーツの袖丈詰めをしたいと思います。最後までお付き合いいただきありがとうございました。